朝になると起き出して窓を開ける。顔を洗い着替えしてトイレに行く。恋人ができてもこんなことを言わないが、多分言っても驚かないだろう。ただ少しつまらないと思うかもしれない。自分と同じでとにかく家を飛び出す。夜になると寝転んでテレビを見る。それが済むと歯を磨く疲れ果てて、教わった身振りで歌う子が可愛かった。今日も一日何もなしに過ぎた。天井をぼんやり見て将来を考え、いつしか眠った。ぐっすり夢も見ないで、これが人生だろうか。変わらない毎日がこれが人生だろうか。変わらない毎日が雨の日でも風が吹く寒い日でも、その日その日しきたりはいつも同じ。無事でいる幸せ、それだけでありがたいと親は真顔で僕に向かい話す。青春の憤りも憧れもくじけて、ためらい目を伏せ仲間を見送っている。これが人生だろうか。変わらない毎日がこれが人生だろうか。変わらない毎日が